お疲れちゃんです。ラットです。今回はですね、こちらのラバクローンを使っていきたいと思います。であれですね、前まではランバー型だったところのランバーが、バーバリアンに変わってるんですけど、これがですね、もう前よりも断然強い。ランバープラスのクローンが強いんですけど、このバーバリアンがですね、マジで防衛ですごい優秀なんですよね。というのが、まあ、今までは結構あの陸がですね、まあ、ランバーとスケブだけで、なんだろうな、結構スケブに対してロリババを毎回裂かれてたんですけど、意外とバーバリアに対して相手がスケブとかね、スケブじゃない、ロリババとかウッド裂いたら、そしたらスケブクローンとかが、まあ、シンプルにスケブ単体でも強いっていうのね、まあ、ある。かつあとはね、ファイボを、まあ、バーバリアに打つのかホバリングに打つのかっていう部分もありますしっていうので、まあ、ランバーじゃなくてバーバリアンになったことによって、まあ、相手のスペルが結構枯渇しやすくなったっていうのはすごいありますね。まあ、あとはゴレとかに対してもシンプルにまあ防衛はしやすくなりましたね、ジャイとか。というので、やっていこうと思うんですけど、今ね、ヤキちゃん起きてくださいっていうクランにいるんですけど、あれですよ、焼き鳥と BO3 の動画撮ろうと思ったんですけど、別に焼き鳥じゃなくてもいいんですけど、とりあえず天狗とかはなんか、もうめんどくさいっていう速度来て断られ、まあちゃんと頼んだらねやってくれると思うんですけど、でまあライキさんはいいって言ってくれたけど、ちょいとあれです、返信待ち で焼き鳥は多分寝てるけど、まあ、僕は強制的に取らすと言って感じで、まあ、起きてくださいっていうクランを作ってまでわざわざ待ってるんですけど、マジで起きないんですよ。起きないというか、クララはもうログインしてないから、多分なんかめちゃくちゃ寝てるんだろうなってやつなんですけど、なんで、まあ、待ってますね。起きたらというか、なんで、まあ、今日はね、動画出せないんですけど、BO3。なんで、まあ、普通にデッキ紹介2本って感じなんですけど、まあ、楽しみにしといてもらえればいいかなと思いますね。というわけで、相手は、これか、いやー、ちょっときついな。あれですね、アイスイズメガゴのナイト型のスケラですね、遅延。だけど、まあ、ポイズンが、アイスイズ取るのが厄介ですね。まあ、メガゴーな分、ベビドラじゃなくてすごい助かるんですけど、いや、しかも相手、あれだ、フリーズだったわ。あれだ、ポイズンじゃない。フリーズだったから、シンプルにバーバリアンでスケラをめちゃくちゃ守れる。ほら、これで、まあ、フリーズされたとて、結構今の間にこのバーバリアンがターゲット取ってくれてるんで、しかもカウンターになる。OK。オッケーオッケー、いい感じですね。で、ここは、アイスイズ、むずいですね。アイスイズ咲いたから、まあ、普通にまあいいや、ビビドラ咲いて、メガゴ誘って、からの遅れて、まあ、いいタゲ取りですけど、多分、相手これでしんどいから、ここにトルネを咲いてくれるんですよね。トルネを咲くでしょ。矢の雨まあ、これクローンしとけば終わりますね。多分。最悪フリーズ防衛ですけど、まあ、相手苦しいで、やらめも咲いたんで、まあ、気持ちこういうご了承しとくと、意外とこういうのだけで結構ダメージ削れるんでね。で、雪玉も咲いて、よいしょ。やばい、マジでやばい。いや、マジでこれ見てわかる通り、すごいチンパンデッキなんですけど、初手ラバしたしね。けど、まあ、これが強いんですよね、なんかっていうかね。いいことではないんですけど、まあまあ、勝てればいいですからね、賞味。やばい。これやばいよね。これは無理だ。これは、多分、シャーなしで一本折られるんですけど、まあ、折られても、ここのカウンターをしっかり決めていきたいと思いますね。よし。これ、ラバー延命したいんで、ちゃっちゃメガゴ処理して、で、2周目ラバーですね。まあ、ユニット増やすのも大事ですけど、よいしょ。で、ここで相手あれだったから、クローンしたいですね。矢の雨、だったんで、おら、あ、待って、ホバリング入んねえけど、いいや、もうこれが、このスケブとかでもさえ強いんで、オッケーってなやつで、多分落ちたんじゃないですかね。20は、まあ、とりあえずカード回しさえして、フリーズ、スケ売りでワンパンされない限りは大丈夫だと思うので、勝ちと言った感じですかね。オッケー。で、雪玉投げて。よしよしよし。まあ、相手がこれ多分ポイズンだったらきついかったと思うんですけど、まあどうだろうな。まあ、全然、まあないことはないですね。しかもトルネとかも変わってくるんで、あるかないかで。さあ、
まあ、出だし良きですね。このラバクロマジでおすすめですね。なんかマルチでもいいですし、シンプルにグラチャレで結構勝てると思いますね。今グラチャレロイジャイがなんだかんだいるんですよ。でそのロイを枯れるんですよね、これが。だからロイホグかな、最近入りは。その辺に対して結構枯れるんで、今ポイズンがいるっちゃいるけど、まあ、別にポイズンもそこまで怖くない、かつなんだろうな、トルネがそんなにいないイメージがあるんで、結構いい感じがしますね。これちょっとあれですけど、マジやんちゃですけど、やばい、今なんか僕の頭の中がおかしい。さすがにこんなプレイあんま良くないけど、良くないんだけど、これで刺さってる。オッケー、ポイズンザピーノ学校なんで、ペッカですね。相手はペッカ、ディガポイか、工場ですね。最近は、まあ、工場をディガーにした形が流行ってるんで、まあ、ディガーかもしんないんですけど、ディガーなんで、ここは、ラバー受けでカウンターしますね。相手、エレキとディガーで結構コスト割いてるんですよ、これ。なんで、まあ、今、ザップも割いたし、2個前か。いや、3つ前。2個前かな。シンプルに形を作っていきますね。でも、このホバリングでさえきついんで、あ、メガナイトだ。ごめんなさい。ごめんなさい、皆さん。相手、メガナイトでした。これはメガナイティですね。けど、ブッサソル。あ、クローンできたら勝ちだけど、多分クローンしなくても落ちるかな。いやー、際だ。打っとけばよかったかな。いや、いらないや。いや、余裕ですね。インドラエレキ加工のシンプルにラバーメタみたいなところあるデッキでも、まあ、ここまで楽勝な感じでいけますからね。しかもザップ裂いたんで、またコウモリムストできるんですよね、これも。何も怖くないですね。で、これは一回許容します。変にユニット出すのもったいないんでね。それならこっちが形を作ってやるって感じですね。で、ディガープラスポイズン来るかな、どうだろう。あー、なるほど。これはもうバーバリアンで蓋。もう囲んであげてあげたら、まあ、相手はどうにもできないんでね。はいはいはい。ね、こんな感じで時間経てば、マジ勝てるんでね、元は。さあ、で、これクローンしたら相手は絶対ポイズンするんですけど。ほら、まあ、ここで、このスケブーと合わせていきます。いや、めっちゃ楽しいんですけど、これ。やばいよ、マジで。だって、スケブクローンとかでタワー落とす時代が来ちゃいましたからね。いや、マジで見てもらえれば分かる通り余裕です、これ。これデッキが強いですね。よいしょ。さあ、次。ちゃちゃっといきますか。よいしょ。さあ、で、なんか基本的にまあ丁寧にやるなら、初手ラバはしない方がいいんですけど、結構初手ラバしても、その、ラバの後ろのホバリングで逆サイを防衛しつつカウンターだったり、相手がちょっと出すのが遅かったらバーバリアンとか、まあすぐ来てもスケブで防衛できるんで、意外となんか初手ラバしてもすぐ防衛できるカードが手札にあれば、そこまでリスクはないですね。まあ丁寧に行くなら、まあやっぱ雪玉とかこの辺でカード回して、あとはなんだろうな、ベビドラって、いやどうだろうな、でもカード割くユニットがないんですよね。まあ、この墓石とかだったら普通にラバ展開しますし、まあ相手がメガゴとかなんか出したら、それに対して別にまあホバリング展開とかでもいいと思うんですけどね。これはもうスケブでいいや。さすがにザッパないでしょ。うん。ね。そう、この別に逆サイも止めれるんで。で、これはビビドラ裂いて、で、ここに来たなんかホバリングで焼きたいですね。ほら。はい。あはー、ライトニングでした。でも、ここの、このクローンでタワー1個落とせます。これ、ガチです。これで1個落ちるんで。まあ、落ちなかったー落ちなかったけど、まあ、トルネーでボーされただけなんですけど、まあ、トルネーなかったら今落ちてるんでね。もう相手怒ってますもんね。アイススイーズトルネーか。ベビドラミニペ？ミニペってなんだろう。どっから来たミニペ。さあ、ということで、いや、ラバ展開怖いな。怖いけど、まあいいや。なんか来たらコウモリ。ゴレか。ゴレ、ん？アイススイーズ出てないかな。まあいいや。別にバーバリアンとスケブとかあるんで、じゃあ、ちゃちゃっとやっとけば守れますね。というわけで、なんだろうな。ユニット無駄にしたくないんで、とりあえずコウモリ裂いて、スケブで、で、ここのホバリングをしっかり逆サイのこの位置に出すのは大事ですね。よいしょ。で、ここで、防衛します。オーケー！あ、待って！
いやーこれ守りたい、これマジで守りたい。ここで1個出すのはちょっと辛いですね。てかもうここでワンチャンクローンしてもいいまであるけどな、やんちゃか。これあれっす、もう多分右側絶対形作ってくるんで、僕も無視して左折り行きます。でここの相手のベビドラをこっちに持ってきて処理しつつカウンターしたいけど、僕のベビドラは無視しやがった僕のベビドラが無視しやがった、やばい。待って、そんなちょ待って、ややリードされる形になりましたね。これカウンターがちょいやばですけど、まあまあまあ言うてですね。ワンチャンライト用でバーバリアンで飛来心とかもあったんですけど、まあそこはいいやぽい。さあカウンターですね。これも僕のターンですからね。これは来ましたね、ほら、ほら、これ気持ちクローンして相手のロリババの枠を外れるスケルトンってやつですね。オッケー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 。でここで2周目ラバでオッケー。まあ相手苦しいですね。でトルネ裂いてからコウモリかな。オッケーオッケー。でメガゴはドンマイで、これクローンで終わりですね。イージー、よいしょ。いやー美しいいやマジでこのデッキね、やばい、なんか完成度が高すぎるんですよね。これすごいっすね、マジですごい。ヤキちゃん受けてください、早く受けてほしいっすね、マジで。だってフレンドでログインもしないんですよ。これでログインしてたら僕が怒りますからね。あ、いないっすね、さすがに。マジで今日全然見てないっすね。はい、というわけで、いやおかわりするか、まあいいかな。参戦やったんすよね、なんかめっちゃあっさり終わったわ今日一瞬で終わったんすけど、まあいいかな。はい、マジで。はい、なんでこれ使ってってみてくださいね、ぜひぜひぜひ。で、なんだろうな、シンプルに結構バーバリアンで基本的に先に防衛したいですね、ラバ展開した後は。でバーバリアンで防衛すると、あえてロリババ裂くんで、そしたらあの相手1個回ってる、なんでもないけど、なんだろうな、1個追ってる状態とかだと、その真ん中スケブのクローンがめちゃくちゃ強いんで、端越えた相手陣地のね、相手陣地のスケブからのクローンをすると、スケブが両サイにキングと、まあ、タワーにね分かれるんですけど、気づいたらキング落ちてるみたいなこともあるんでね。いや説明下手すぎてマジで悩むんですけど、マジでとりあえずよかったら使ってみてください。ランバー型よりも圧倒的バーバリアンの方がおすすめだし、ウルトラもないんでね、ぜひ使いやすいと思うんで使ってみてください。というわけで終わりにしたいと思います。近々 BO3 動画絶対出すんでお楽しみください。というわけで、よければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。ではお疲れ様でした。